こんにちは、釣り動画のあきらです。今回は浜名湖行きます。
大場さんデカめでヒラメさん。ヒラメさん、寿司にしました。ヒラメさん、いただきます。うまいわ。うまい。ありがたい。草の砂糖。いい。しゃびしゃびだからたっぷりつけていただきます。うん、うまっ。あざまさん、あざまさん、いただきます。めちゃめちゃ最高に美味しかったです。ごちそうさまでした。酢味噌がちょっとねしゃびしゃびすぎたけどもう美味しかったです。最後までご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録お願いします。